はい、リード大阪 YouTube チャンネルをご覧の皆さん、おはようございます。お久しぶりでございます。ご無沙汰しておりますですね、はい。夏休みをいただいておりました。そうなんばっかりしてる。あ、すいません、はい。あのね、今回いっぱいコメントいただいたんですよ。実は何かというと、去年シーズン前に貼ったでしょ、保護フィルム貼りましたね。貼りました。そういえば貼ったんですよ、この保護フィルム。これね、わかるかな。そう、これ貼ってんねん、貼ってんねん、貼ってんねん、はい。これ結果、お前どないやねんと。お前貼るだけ貼って剥がしてへんやんけと。確かに剥がして、お前そのいけてんのかいけてないのかを結果を言えよと、はい、いうことをコメントいただきまして、はい、せやなと思って、うっかりさせてました。私デヘペロ、デヘペロなので、今日は撮りましょう。はい、はい、早速だから今日はこの保護フィルムの結果発表です。はい、はい、どうします？はい、トップシートごと全部貼られてもらったら。じゃあね、それあかんねん。他社のやつうちちゃうから。あかん、うん、うちちゃう、うちでもないねんけど。これとちゃうから、ちゃうやつやから。ここやっぱ、まあ、結構、はい、跡がありますね、はい。この跡を見るだけでどういう滑り方してるか分かるんですよ、うん。谷口たかったやん。イカの谷口たかったやん、それ。この跡見ただけでどんな滑りしてるか分かるの、はいはい、うん。この映像を見て、うん、解析して、ここ個人情報なんやろ、はい、これが、はい。うわー、もうなんか裸見られる。実はちょっとこれ歯がほんまに剥がれるのかなと思って、はい、ちょっとやってみた、はい。でやっぱりこれでビーって剥がしていってもちょっとこう硬いんよ。はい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 。だ、剥がすときはドライヤーいります。これでもあれっすね、うん、エッジの部分というか、うん、このあのこの角の部分やろ、はい、角の部分はじゃあね、これ1個だけ貸して、はい、1個だけ貸して、はい。これ貼ったときめっちゃ適当に貼ったよ、覚えてる、うん。チャーって来ただけやんか、はい。あれちゃんとケボみたいにさ、はい、こうちゃんとこう面を取って鳴らしたらまだこんなんなれへんから、はい、取るよ、はい。まあ、このベタベタはあの最後クリーンなんかなんかで拭いたら取れるんで、はい、あの粘着落とし的なあれでいけば取れるから。お、だい。すごい、でもステッカーは剥がれないんですね。ほんまや。ステッカーめっちゃ綺麗に残ってるわ。粘着が残ってる感じ。粘着がね、多分ね。残ってる。負荷がかかったところは、うん、この、あ、抑えられてね。のりが、うん、多分残ってますね。YouTube も地道やねんで。YouTube も派手なように見えてさ、うん、こんなんやってんねんから、はい。でこうほとんどさ早送りなんやで。そうですよ、うん。あ、こっちあれや。あ、そうです、そうです。上から貼ってた。こっちあれや、上からステッカー貼ったバージョンや。はい、来たんじゃん。来てます、結構来てるよ。来てます来てます、来てます、来てます。で、ちょっとほんまちょっと顔で優勝したからどうですか。これね、粘着残ってんすよ。剥がれちゃって、はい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 。ライディングむちゃくちゃ系 YouTuber やからさ、下手くそやから、ね、おい、え、悪口やで、それは。俺でもほんまに板折ったりせえへんから、なかなかそのギリギリのとこ行ってんねん。攻めてないし、起こすね。攻めてんねんって。関温泉見たやろ。しかも新品の板やぞ、あれ。メーカーさんに渡されて、確かに、あれメーカーさんに渡されて新しい新品の板やぞ。あんな攻めるやつおらんやろ。じゃこれ結構ラストじゃ、ラストワンプレイ、ラストワンプレイ、よっしゃい、どうよい、ちょっと拭きましょうか。はい、これ何で拭いてんの。このリムーバー的なやつ、ソールクリーナー的な、粘着のこのベトベト音を溶かしてるだけ。
お、DJ 中島いや、ほんま、それだけほんまにごめん。あかんやろ。でもみんなが言ったら気にするところこの辺なわけでしょ。はい、だからちょっとこの足下なわけでしょ。はい、いやでもさ、結構綺麗ちゃう。俺はこれを予想しとって、剥がすのはええけど剥がす行為自体が大変なんじゃないかっていう予想はしとったんや。はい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 、どう全然あれちゃう、はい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 、もう嘘していいですか。いいですいいですいいですよ。はい、じゃんじゃんじゃん、すごい、むちゃくちゃ綺麗。ありやろ。どうよ、ええんちゃん。ちょっと、はい、見えるんかなこれ。この辺傷はちょっとあるね。貫通してる傷は若干あるね。なんでかって言ったら左足 XF やったから、ベースが。あー、こっちはほとんどないわ。ほとんどない DS、ね、DS のベースはほとんどないわ。後ろ足が踏めてないってことですね。ちゃうねんちゃうねんちゃうねんって、ベースが違うから。ホロのバインディング、ベースプレートが違うの、形がすごいですね。でも全くこっちはほんまに傷ない、うん、ほんまに傷ないよ。ただ、うん、ちょっとだけくぼんでる、へこみというか、うん、この跡は見えます、うん、あるね、はい、若干のくぼみはあるね、はい、これこういうところ分かんないですけど、うん、あ、ちなみにあの今吹いた小傷の方がいっぱいついたっていう、はい、粘着を取るために吹いた時の小傷の方がやたらとついたっていう、はい、検証結果どういう感じ。あり、僕的には全然ありです。だからそれこそマットの板に貼ってもうたらちょっとラメが、ラメっていうかツヤが出たりとかしちゃうし、あのこういうツヤありのやつに乗せちゃうとちょっとマットっぽくなっちゃうし、まあそのデザインを気にしないんであれば全然貼って、あの大事な板なんでね、あの皆さんが新しく新品のボード買いました、じゃあその時に貼っちゃおうで過ごして、もう使わなくなったし剥がして飾っとこうとかっていうのは全然ありだと思います。まあちょっとうっすら傷っていうかへこみあるかなぐらい、ちょっとこの辺傷がチコチコってあるぐらい、はい、でも全然普通に多分ない、ないのと比べたら、はい、もう多分歴然とね、はい、下差になると思うんで、横のチコチコだけやね、この、はい、それはしょうがないです、ね、うん、これはもうしょうがない、はい、リフト回しとかになっちゃうから。中島さんが下手くそだから。ちゃうねちゃうね、それは違うね違うね。ということで皆さん、はい、よかったらこのね保護フィルム、はい、チェックしてみてください、はいはい、ということで今回こんな感じで終わります。チャンネル登録といいねの方よろしくお願いします。ありがとうございました。